知らない弁当が冷蔵庫にあった話。一人暮らししてるんだけど、昨日の夜、冷蔵庫を開けたら、見覚えのない弁当が入ってた。コンビニのでも買った覚えはない。気味悪くて手はつけなかったんだけど、今日また冷蔵庫を開けたら、中の弁当が少しだけ減ってる気がした。まさかと思って、ラップの隅に小さなテープを貼っておいた。そしたらさっき、確認したら、そのテープが剥がされてた。怖くなって、スマホで録画しながら、冷蔵庫の奥をよく見たら、弁当の下にメモが挟まってた。いつも美味しくいただいてます。次はあなたの番です。怖すぎて警察呼んだら冷蔵庫の裏側から人が通れるくらいの隙間が見つかった。